21代目ってことじゃないですか。ってことは20代目の人たちは逆にもういなくなってるってことなんですか。皆さん引退されるってこと。いますよ。ただ21代目っていうのはすごく長いように思いますけど、僕の3つ目の暴走族のリーダーってのはもう捕まったら、逮捕されたら次にチェンジしないとダメですよね。なので僕の3つ目の先輩は14代目からいます。ということは僕より先は多分10歳ぐらい年上じゃないですか。21代目だからって27歳のペーターができて21年目のリーダーじゃないんですよ。ああ、言ってみればわかりますか。1年ごとに変わっていくとかそういうことじゃないってことですね。ただ川崎のアイレキャッツや横浜連合などはそういうシステムスパンでやっていたそうですけどね。基本的に千葉逮捕されたら逮捕された、その全千葉ソロメン連合の主要チームである津田の悪人会などは同じ同士で2人までです。頭は葉月さんの総会長になった時、その上の人たちってみんな辞めてったんですか。辞めです。基本的に18歳になると辞めるので。スペクターってそういうルールがあったんですか。18歳になったら終わりですか。そういうルールというよりもむしろ普通に考えて、10代の頃は共同権行為でパクられて免許を持っていてもしょうがないですよ。僕は持ってますよ、僕は昼間から堂々と寝てかったのと。で、僕は自動二輪持ってました。だけどみんなは僕以外、僕と石上哲也だけは自動二輪持ってました。あとはみんな無免許です。じゃあ、18歳で皆さん辞めるっていうのは車の免許がなくなってしまうからですよ。共同権行為で捕まると。ああ、はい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 、あらしいですよね。合宿や免許試乗ってちゃんと取ったら、ね、車で集会に来たら共同権行為で捕まってみちゃってパーですよ。はあ、そういう現実的な側面もあって18歳で引退する人は意外と多い。そういう側面もあります。はあ、でもそういう風になっていくと組織としての新陳代謝といいますか。新陳代謝って何ものですから。上の人たちは辞めていくけど新しい人入れなきゃいけないっていうのもあるんですか。そういう義務感というのはないです。勝手に入っていく。だんだん少子化とともに少なくなっていくかもしれませんね。葉月さんが辞めるというか、総会長になってから引退するまで何年ぐらいあったんですか。いや僕は半年ぐらいで書かれてしまったんで。あ、なぜならば17歳の時に3回逮捕されて、まあ、3回目の鑑別所で3度目の正直で長期少年遅れです。じゃあ総会長として組織にいたのは本当半年ぐらい。半年です。その後逮捕されて18歳まで、いや19歳まで多摩少年にいました。じゃあ出てきた時にはもう自動的に引退って形になった。自動的に引退ですよね。ただ出てきた時に一人一人いなかったんで、これじゃいけないと思って、まあ、特攻機で一人で走り回って、まあ、半帽をかぶったりして、バイクに原付乗ってるんですよ。片腰は飛びで、あらパワー。ナルペク入るのが、ナルペクというのは、ナルシオスペクターです。活動の、せいか身を結んだんですか。人は入ってきたんですか。そのいなくなってた。ありましたよ。僕が復活させたんだよ。復活させた時っていうのは何代目になってたんですか。その時は今の現代。多分ですよ。多分26代目とかじゃないですか、ね。そう考えると初代の方とかってもう結構60代とかになられてますよね。いや初代は昭和36年生まれぐらいの人だと思いますよ。わかんないですけどね。当時は引退式のそういうのはやれません。そうなんですね。やらないです。だいぶ後の世代になってから引退式だったり、僕らだけ先輩に開いてもらったんですよ。館区で引退式を。はい、引退って青春の全てをかけてたわけじゃないですか。青春ですよ。それをやめて、はい、葉月さんはその後何になったんでしょうか。その後はプロキックボクサーです。プロキックボクサーですよね。はい。
全然キック、で、キキボシグレベ、船橋大成塾、大成敦の弟子です。実はでも、同時並行して、プロキックボクサーとしてももちろん名を上げていくんですが、まあ、はっきり言っても珍しいというか、なかなかありえない時代的なこともあると思うんですけど、実は現役でヤクザもされてたと。そうです。当時はです。まだアウトサイダーとかもない時代でしたので、日本で唯一、日本で一番最初は入れ墨格闘家です。ただボクシングには、タンタンの頃、川崎達樹さんがいました。僕の一個で。入れ墨ボクサーとして有名でしたよね。入れ墨をレーダーに消して。そうですよね。消してらっしゃいましたよね。そうです。だから僕は、キックボクシングはね、ボクシングとキックは名前が似てますけど、内容は全然違うんですよ。団体も違いますよ。僕は全日本キックボクシング連盟で、プロのライセンスを、プロテストをやって、受かったんですね。ただ日本国内では試合はしないでほしいと言われました。うん、それは入れ墨が原因ですか？そうです。あとは、ヤクザだったからですね。うん、もうそういうふうにヤクザをしながらキックボクシング、はい、はっきり言って腕に覚えはあったんですか？やっぱそれはありますよ。腕に覚えがなければやってられませんよ。ヤクザとして生きながらキックボクサーとしても生きる、どっちも厳しい道じゃないですか？厳しいですよ。もうトレーニングしながらヤクザやるわけじゃないですか。そうです。しのぎとトレーニングって関係ない感じなんですか？関係ないです。ところが、人間というのは汗をかくとどういう作用が起きますか？汗をかくと、まあ、塩分足りないですよね。水分も欲しいですよね。そうです、はい、心がリフレッシュされますよね。ああ、そうですね、はい。そうすると非常に不思議なことにですよ、金に欲がなくなってしまうんですよ。ヤクザとしてそれはいいんですか？それがダメなんですよ。ヤクザは汚く稼いで綺麗に使うだけ。練習で汗を流すと、真剣勝負すると、お金があんまりどうでもよくなってしまうんですね。しのぎどうされてたんですか？しのぎは、金貸しと、稼ぎです。でもなんか伝統的なしのぎって感じがします。そうですよ。僕は人様の見てないところで、こそこそ、やったりするのができなかったので、非常に原始的で分かりやすいしのぎ、しかやってません。なんかこれぞヤクザっていう感じのしのぎですけどね。そんなザ・ヤクザなんていうか恐れ多くて恐縮ですけど、僕は本当に末端のチンピラでした。実際もう家業入りしたのは何歳の時だったんですか？兄貴の査定になったのは17歳です。ところが僕は18歳で少年に入っている時に暴力団新法というのができまして、未成年者が事務所にいるだけで組長が逮捕されてしまうことになったんですね。そういう法律ができて、実は19歳で少年に出た時に事務所に行って帰りましたと言って兄貴に報告しんじゃう、とりあえず20歳の誕生日来るまでお前がいいと、親父が捕まっちゃうね、バカなじゃん。俺の宅大高校時代の後輩市川で発令をやってるから、そこで20歳になるからそこにいると言って、それはあれですね、これ。そうです。はいはい。床の、床っていうのがあるんですね。そうです。床では壁や、はい、吊るして壁もありますね。はいはいはい。電動ピック。じゃあ、その、成人するまで、灰入りの町で、まあ、巡航船員ともまた違いますね。巡航船員です。巡航船員か、扱いとしては。はいはい、それは地元の組織なんで。はいはいはい。家から歩いて、5分圏内の事務所からです。じゃあその初たちになるまでずっと待ってたってことですか？そうです。市川で初リーダー、エアーのコンプレッサーの電動のピックで新築の、要は躯体整形です。ああはいはい。でもそういう仕事しながら二十歳になるの待ってたわけじゃないですか。そうです。その間って別にだから言い方悪いんですけど、ヤクザであるというよりは普通にその建設業の方というかとしての生き方じゃないですか、その間にもそっち側行ってもいいかなとか思わなかったですか？思いません。なぜならば当時のヤクザは本当にかっこよかったです。
お話を聞いていく中、ヤクザとしての、あの、生き方もしていく、もう覚悟は決めてるわけじゃないですか。で、二十歳になりました。二、う、十、ん、歳になって本業、本当に家業入りしたって感じ。うん。まあ、いわゆるヤクザになりました。はい。そこから、まあ、キックボクシングを始めるまでの間、うん、20代の間、キックボクシング27歳。それでございますよ。27歳で始めるじゃないですか、うん、その間って、まあまあ言い方があれなんですけど、先ほどからちょっと気にはなってたんですが、うん、小指詰められてますよね。小指はありません。どのタイミングだったんですか、キック始める。それはキック始める前ですね。じゃ始めた時はもうなかった。ないです。ところが俺の得意技は左フックでした。指の本数はあまり関係ないです。なぜならパンチ的な背筋力です。あとは当て方ですよ、タイミングです。じゃあ、実際戦績今調べていただければ分かるんですが、どうぞ調べてください。20戦して7勝してるんですが、7勝のうち勝ちは全て KO なんですか。全部 KO です。ハードパンチャーってことですよ。ハードパンチャーです。だからもう相当、だから腕に覚えというかあってのことだったってことですよ。27歳で始めるなんて、はい、で同時に、いわゆるヤクザとしての仕事も続けてます、はい、それってどっちが先にというか、いつまでヤクザをされてたんですか。それはあまり言うと怒られちゃう。34です。教えていただきました、ありがとうございます。でもそうやって、まあ、辞めた経緯に関してはちょっとそこはいろいろとあるので、まあ、伏せさせていただきますが、34の時に一応こう辞めてはいらっしゃるんですね、はい、でキックボクシング自体は42です。42まで。だキックボクシングの方が長くされる。長いです。トータル逮捕回数と服役回数ってお聞きしても大丈夫ですか。どうぞ。何回逮捕されて何回服役されてるんですか。逮捕は24回です。前回は17回です。こんなの恥ずかしくて、言ったらお母さんが悲しむではないですか。そこらは聞かれたら答えしますよ。そうですね、ありがとうございます。答えていただきます。商売、スペクターの総会長であったことっていうのは、うん、ご自身にとってどういう存在というか、うん、やっぱりこうピラミッドの頂点に立ったわけじゃないですか。いや違います。暴走族というのはリーダーというのはピラミッドのてっぺんじゃないです。円の中心です、うん、なんかね、その言葉が葉月さんの今の生き方を象徴しているような気がします、うん、これ見てる方どう思うか分かりませんが、僕は非常に面白いお話いろいろ聞けたと思います。なんだろう、やっぱりスペクターの総長時代っていうのが、人にとってどう捉えられるのかわからないですよ。習志野スペクターですね、そういうのってやっぱりこう青春時代の1ページじゃないですか、それをやっぱりこう語っていただけたっていうのはね、僕にとって非常に貴重な機会だったと思います。ということで今回は葉月和弘さんに、まあ、スペクターその後の時代についてお話をいただきました。ありがとうございます。どうもありがとうございました。丸山ゴンザレスです。現在 DMM オンラインサロンで丸山ゴンザレスクラブやっております。そちらではですね、我々の仲間を募集してますんで、皆さんぜひご参加ください。YouTube では流せない裏ビデオだったりとか、それから、まあ、新しいアイテムの企画だったりとか、それから交流する、まあ、生配信、それからオフラインイベントなんかもいろいろ企画しておりますんで、ふるってご参加ください。